どうも、推しはたくさん言いすぎて分からなくなりました。わさもんです。よろしくお願いします。年内目標、チャンネル登録者数5000人目指しておりますので、もしよろしければ高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録、コメントよろしくお願いします。さあ、今回見ていくのはブルーロック第19話、ダンシングボーイです。 D アニメストアで今から見るんだけど、バチラがサムネになってんね。久しぶりの登場だから楽しみだ。まず前回のおさらい、第18話、3対3の試合、決着がつきました。まあ結果だけ言うと勝った、潔側がね。で、勝ったんだけど、じゃあ誰を取るかっていう話になってっていうところで終わった。一番の盛り上がりはね、もうサブ隊が主役の座って書いて、まあステージって読むんだけど、バローが良かったね。もう今までキング、俺がキングだって言ってたんだけど、そこで初めてこう下手くそって言われて、ああ、これが敗北なんだな、ここで終わるんだな、とっても言うと思ったかっつって、お前が主役だったら俺はその主役を食う悪役でいくと、邪道こそが俺の王道だと、もう大好きになったね。いや、ああいう系好きよ、楽しみだ。まあでも、試合には勝ったから、千切国神令の中から、令じゃねえ、令か、ああ、合ってる、令の中から誰か選ばないといけないんだけど、この3人のうち、じゃあ誰を選ぶんだろうねって話になってくるんで、早速見ていきたいと思います。もしこの動画良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。よろしくお願いします。まあ、千切優勢って感じだよね、今のところ。前回、前々回、その前もだったかな？はい、それじゃあ D アニメストアで再生していきます。3、2、1、スタート。千切のスピードか、今のチームにスピードっていうものがないから、って感じなんだよな。誰取るんだろうね。ばらつきがある。やっぱちぎりか。つらー、これ。
そうなるよな。そうなるよ。うわ、完全に捨てたよ。そう。そう。国分レオセカンドステージ交代。イサギナギバロウチギリフォースステージ進出。うーわー、でもやっぱそうなるよね。慰めなんかいらねえよとか。だったら取れよってなるよ。だけど、じゃあ取ったら満足すんのかっつって。負けて選ばれるとかじゃなくて、勝って選ぶ立場になるよって。まあ、確かにその通りよ。でも、やっぱそう考えたら、国神とちぎりが最初に二人組組んで、二人組っていうか、まあ三人組か。二人でいて、チーム Z としてこう今までやってきた中でそこで初めて別れるってなって、きっちいよなぁ。うわ、バローかっこよ。かっこよ。うわぁ、でもブルーロックって何予定だったっけ？まるまる2クールするんだっけ？ 20 話ぐらいで終わりなんだっけ？ 20 話だっけ？次かね？いやー、どうなるんだろう。第19部ダンシングポー本編開始。イマジナリーフレンドだったんや。イマジナリーフレンドだ。バチラ、バチラ。
へへい。おう。久しぶりの差しじゃない？あの練習以来だと思うけど。かっこいい。かっこいい。ちゃんと受け止めるんだよな。俺も好きだよ。いいね。ツンデレっぽいよな。それで3倍か。見てできるようなもんか。なーんで？
ほう。はいや。はいや。マジで一瞬だな、ピーパーと。時からか。なんで全部過去形なんだろうな。怪物っぽいな、なんか違うかな。ああ、これ前あったやつやな。
時か、もうやんのか。わ、光った。オーラアディショナルタイム出遅れ組、久しぶりだ。いやもう、そらそうだろ。あー、今村、どうした？あ、そうね。うん、よかったね。いやでもそうなるよな。やっとだよ。やっと、やっと伊右衛門の活躍が。って思ったけど描かれないんだろうな。あくまで潔い主人公のチームって考えたらそうだろうな。で、余計に次回はバチラも出るしな。まあ、しょうがねえよ。そうなるわ。わあ、でも早く見たいな。最後にやっとバチラのオーラが出たね。そうか、なんか確かになんか今までの考えたらあれオーラじゃなくてイマジナリーフレンドか。怪物のやつだもんな。オーラではなかったんだ。へえ、なんかそう考えたらすげえな。いっちゃん最初のあの鬼ごっこみたいなやつで、じゃあ目がぐるぐるなってた潔は、あれは怪物としてっていうことか。それ以降にあの目にはなってないような気がするんだよな。オーラの目だもんな。あ、どうなんだろう。いや違うな、自分自身がそのあれか、やっとその自分のエゴに気づいたみたいな表現であのぐるぐる目って考えたらまあわかるか。バチラに関しては確かにないような気がするな。あったっけな、ない気がするけどな。あの色ではなかったような気がする。面白くなってきたぜ。でもやっぱちぎり選んだね。もう3人とも納得した上でのちぎりやったんやな。それぞれがなんか国神がとかレオがとか言ったけど、化学反応っていう点で考えたら確かにあいつしかいねえなっつってちぎり選んだもんな。もう納得の上で、ちぎりもね選ばれてから待ってるぜヒーローっつって、でちゃんと国神もそれに応えるんだよな。俺は選ばれなかったけどここで顔を下げたらダメだ、ちゃんと見ないとダメだと。顔を上げて受け止めて進むしかねえと。でその後のあのバローとの差しでご飯食べるのもよかったな。あそこマジでかっこよかった。下手くその撤回は求めたけどそれ以外はお前が言ったことが正しい。ちゃんと受け止めるんだよバローも。ちゃんとね、その何キングっていうのはあるけど、でも俺の意見よりもお前の意見の方が正しいって言って、そこをちゃんと受け止めて、でその上でなんかお前を知って、俺が、うん、何、俺がお前を食ってやるって言って3倍の
速さで上手くなっていくぞ。そりゃそうよね。潔世一っていう人間だけじゃねえ、あと二人いるんだから。もうそしたらなぎもちぎりも食って自分のものにして最強になるんじゃねえの。いやでもみんながみんなそのポテンシャルあるもんな。うん、確かに。いや面白かった、すげえよかったな。早くイエモンの活躍を見たい、早く見たい、マジで。でも今回はバチラメインだったからね、やっぱバチラ好きだなってなったけど、あのサシのご飯見てバロー好きだなってなって、最後にイエモン久しぶりに出てきてやっぱイエモンも好きだなってなった。あとなんか足のケアって言ってさ、右足上げるじゃん、ちぎりが。あれがもうミスターフルスイングの止まるピノにしか見えなかったんだよな。わかる人いる？止まるピノ。まずサッカーの作品なのに野球のキャラクターを出してしまうのは良くないなと思って今まで我慢してたけど、あれ、あの足の置き方は止まるピノなんよな。トマルピノは温泉入ってる時に言ってたかな、この足しか僕にはないんだみたいなこと言って、うわトマルピノやんつって、まんま同じこと言いよるって思った。ちぎりも足だもんな、武器が。そう考えたらね、そうなるよな。あと何だったっけな、ナギがビデオを見ててなんかうめえなーって真似したいなーって。ビデオ見て真似できるくらいの身体能力って化け物じゃない、すごいと思った。バローは大丈夫でしょ、潔も大丈夫だろう。次回じゃあもう戦うんだろうな。24話までかな、20話だけで蹴りつくとは思わんし、仮に20話で終わりだとしたら俺たちの戦いは続きは劇場版でみたいな。劇場版だったら見に行くかな、さすがに。面白そうこれ、映画館で大音量で大画面で見たいね。めっちゃいいと思う。24話までだとしてもまあ見る、面白いもんだって。長くなっちゃった、終わろう。33分になる、終わり。もしこの動画良かったら高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録、コメントよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、ツイッターのフォローお待ちしております。概要欄の方リンク貼っておりますので、そちらのチェックもぜひ。ということで、ブルーロック第19話ダンシングボーイでした。ありがとうございました。ならね。